はい、どうもめチャンネルです。本日私はですね、札幌駅北口の方にやってきておりまして、このようにですね、まあ、すごいね快晴なんですけど、本日は私のですね北海道オフ会ということで、こちらのねアルファードを利用して皆さんとですね北海道小樽だったりとかを、まあ、散策していこうかなというふうに思います。今ね皆さんを集合待ちで待機しているという状況でございます。まあ、集合しましたらね移動していきたいなというふうに思います。楽しみです。はい、集合してね1軒目につきましては、こちらメルキュール札幌さんのねビルの中にあります花丸というねお寿司屋さんの方でまずねランチをいただいていこうと思います。はい、とりあえずね今30分ぐらいで席の方にご案内していただきまして、これからねオーダーして食べていきたいと思います。はい、とりあえずねこちらランチセット来ました。味噌汁とお寿司がね10貫ですね。これでね1480円でございます。そしてですね追加のですね丼のね、こちらもランチセットでございます。もうねお膳が乗っからないのでバラでね持ってきていただきました。はい、ということでねいただいていきたいと思います。めっちゃ美味しそう。いただきます。ああ味噌汁もねめっちゃ美味しい。結構ねこれで毎日来ても握りがね結構変わってくるみたいな、楽しめると思います。うん。あとかもねすごい切り身入っててめっちゃ美味しそう。うん。そして海鮮丼ですね。はい、ごちそうさまでした。相変わらずねめちゃめちゃ美味しかったですね。まずさすがにですねランチセットと三色丼のセットはねちょっとやりすぎましたけど、まあ本当にね2階建てホタテはね今回食べれなかったですけど、次回また行きたいなと思います。これからですね車で小樽の方にね向かっていきたいと思います。はい、ということですね、今小樽の方にね到着いたしまして、まあ、クルーズがね開始するまでちょっと時間ありますので、まあ、ちょっとね散策していきたいなというふうに思います。まだね結構雪積もってますね。こちらのねホテルソニア小樽っていうねホテルさんもなんかめちゃめちゃ老舗っぽくておしゃれなねホテルでございます。はい、ということでこちらのホテルソニアのですねコーヒーをねなんかいただいていきたいなというふうに思います。カフェの中はねめちゃめちゃおしゃれですね。いい感じですね。キャラクターマスコットはねアザラシみたいです。はい、こんな感じのですねマグなども置いてございます。はい、こちらのねテーブルも OK みたいなので、私はねこちらに座っていきたいと思います。はい、こちらはですねソニアコーヒーの M でございます。でこちらのですね砂時計がね降りたらこれをねプッシュして干す感じなんですかね。はい、面白いですね。めちゃめちゃ美味しそう。はい、ということでねこちらの今砂時計がおりましたので、これでねこうドリップして落としていくという感じですね。はい、今ねスタッフさん一人でねワンオペで回してるんですごい忙しそうなんですけどね。はい、美味しそうなんでいただいていきたいと思います。あーめっちゃいい香りしますね。はい、美味しそう。ということでこちらのねソニアコーヒーさんいただいていきたいと思います。いただきます。めっちゃ美味しい。そしてね温まりますね。これいただいてですね小樽クルーズの方に向かっていきたいと思います。はい、ということですね、時間になりましたので、これからね、登場していきたいと思います。はい、ということでね、出発進行でございます。行ってまいります。
それでは改めまして、本日は小樽運河クルーズにご乗船いただきまして誠にありがとうございます。今回のクルーズを担当させていただく私、今川と申します。本日はどうぞよろしくお願いいたします。そして実はこの小樽、本格的な開拓が始まったのは明治時代が始まる頃でした。平均水深14メートル、最も深いところではなんと20メートルもあります。皆様がおりますこの辺りでも約6メートルほどの水深があります。そしてこの小樽港は3つの防波堤と6つの埠頭から成り立っています。今度はこの花色に青いのが目印の倉庫、こちらは渋沢倉庫といった小さな結婚式場が入っています。そしてなんとこの結婚式場、一組様最低約8万円前後で式を挙げることができます。はい、ということで、ね、今クルーズの方行ってきました。まあめちゃめちゃね寒かったですけど、やっぱりねいい感じですね。大阪もね、いい感じでしたけど、小樽でもね、こういった経験するとなかなかね、乗らないんで、おすすめです。ぜひね、小樽来た際には、ぜひね、歴史とかも勉強できるので、乗ってみてください。はい、ということでですね、今パフェのお店の方に来ましたので、とりあえずね、皆さん待ってるんで、先に入っていきたいと思います。はい、皆さんね、このようにもパフェをね、いただいております。私もこれから頼んでいただきたいと思います。はい、メニューもこんな感じになってますね。お酒と一緒に、焼酎とレモンタルトとかね、なんかいい感じですね。はい、ということで、ちょっと適当にね頼んでいきたいと思います。はい、こちらのお通しのねお箸が出てきたんですけど、箸置きがパンダになってます。めちゃめちゃ可愛いですね。で、今回はですね、こちらの堪能コースをねオーダーさせていただきました。堪能コース、3190円税込みでですね、お酒とお魚、これおつまみですね、そしてパフェにコーヒーがね出てくるというセットになっております。もう自由にね組み合わせは選んでいただくことが可能です。はい、ということでですね、こういう感じでですね、まずおつまみでね魚が出てきまして、そしてねこれがメインのねパフェでございます。これがねやっぱり一番オーソドックスなパフェだそうです。で、今回はですね、こちらのねマッカランの12年の6個ねいただいております。いやー、めちゃめちゃおしゃれ。はい、ということで、ね、いただいていきたいと思います。まずはこれハムですね。うん、鶏ハムいい感じのね、塩気でいい感じです。美味しい。これはねお酒にめっちゃ合う。ワインとかあったのかな。ワインとかでもねいい感じかなと思いますけど、あと焼酎かな。こんな感じでね、5種類魚のね当てが出てくるという感じです。はい、そしてこちらがパフェですね。いただいていきましょう。ピスタチオのパフェですね。こんな感じ。うん、めっちゃ滑らか。あ、濃厚。これは美味しい。めっちゃね雰囲気いいんで、これはね飲んだ後に来るの本当はありかなと思いますね。それはね遅い時間の方が並んでる理由がわかります。とりあえずこれいただいてね、外の方に出たいと思います。はい、ということですね、今居酒屋ね探してるんですけど、すすきのすごいです。もうね今8件ぐらい断られてます。一応ねこちらの狐小路ライオンさんの方、銀座ライオンさんの系列ですね、30分ぐらい待てば入れそうなので、こちらちょっと待ってね、入っていきたいなと思います。じゃあ、乾杯。これいただきます。うまい。はい、ごちそうさまでした。めちゃめちゃね、美味しかったです。今日もね、北海道の深い第3回目ということですけど、非常にね楽しく過ごすことができました。まだね、9時半っていうところなんですけど、結構ねお腹いっぱいなので、本当はね信玄のラーメンも行きたかったんですけど、また次回ということですね。今日は北海はねこちらで以上と
させていただきたいと思います。ということでね、今回の動画に関しましてはこちらで以上とさせていただきたいと思います。この動画がね、ためになった、参考になった、面白かったという方はぜひ高評価ボタン、コメント気軽に残していただけると嬉しいです。あと概要欄下の方に私 Twitter、LINE、Instagram やってまして、URL 貼ってありますので、ぜひ合わせてフォローチェックよろしくお願いします。はい、ということでね、また次回次の動画でお会いしましょう。次はね、多分ディズニーとかユニバを期待したいと思います。